キャンディーから生まれた楽しいお友達、それがズーブルズ。絶好の転がり日和だね。そういえば最近クマッパさんをお呼びしてないですわね。悩み事もなくてそれだけ平和ってことよ。僕この間クマッパに会ったもん。え、どちらで？クマッパ公園で遊んでたもん。クマッパが？何して？僕急いでたしそこまではわからないもん。あれ、ブラックキャンディーズ？花の町のクマッパに騙されたんだ。騙された？どういうこと？俺たち早くかっこよく転がれる方法をクマッパに聞いたんだ。そしたら転がる前にあっかんべーをするといいぞなって言われてやってみたんだ。よし、思いっきりあっかんべーをして転がるぞ。あっかんべー。このランディさんに喧嘩売ってんの？3人まとめてお仕置きするぞ。というわけで僕たちランディに縛られたんだ。カッコつけてる場合じゃないっつの。クマッパさんがそんなこと言うなんて信じられませんわ。お前たちもクマッパに騙されないように気をつけた方がいいぞ。クマッパが僕たちを騙すはずないもん。ボムさん、なぜ長ネギを頭に乗せているのでございますか？だってクマッパに言われたんだもん。クマッパに？もっともっと賢くなれる方法を聞いたら長ネギを頭に乗せるとなもしって言われたんだ。いい加減なお答えだもん。このままずっとネギを頭に乗っけてたらネギ臭くなって僕ネギ味になっちゃうよ。ボム。はい、これで大丈夫。長ネギを頭に乗せたって賢くなるわけないって。そっか、ありがとう。チビってクマッパより頼りになるね。チビパって呼んでもいい？やだって言ってるのに。なんか変ですわ。クマッパはわけのわからないことを言うけどみんなを困らせるようなことは言わないもん。ねえ、パンキーがクマッパを見た公園に行ってみようよ。そうですわね、何かわかるかもしれませんことよ。ここら辺で見たんだもん。いませんね。ねえ、クマッパのことはクマッパに聞くのが一番じゃない？そうですわね、呼んでみましょう。テロロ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 。え、早くね、クマッパ。なんぞお困りですかの、モーシー。クマッパさん、なんだかいつもと違いますわ。っていうか遠くない？よく見えないもん。ストップ！そこの線から出ちゃダメぞ、ナモシ。何ですかこれ。怪しすぎる。所定の位置からお願いするぞな。なぜですの？そういうシステムぞな。そんなシステム聞いたことないぞの。それが嫌ならもう帰るぞな。あ、待ってください。逃げられたら困りますわ。とりあえず何か相談するのでございます。よし、パキ。僕なんかあるでしょ、言っちゃって。なんぞお困りですかの、もし。もしもし。僕超かっこいい自転車が欲しい。何ですかそれは。だって思いつかな
なくて。あ、でもクマッパも困ってるみたい。自転車ゾナゾナ。早く答えてよクマッパ。ピッキー、浮かびました。毎月コツコツ金利のいい銀行に貯金すればいいぞな。絶対にクマッパさんじゃありませんわ。何のことぞな。とぼけないでよ。クマッパがそんなお答えするわけないでしょ。あんたクマッパの偽物ね。失礼ぞな。もう答えしたから帰るぞな。正体見せるまでリアスカッツのコロンパキ行くよ。騙されたよね。トト、なんでクマッパになりすましてるわけ？なりすますなんてそんなつもりなかったぞな。僕クマッパの大ファンなんだぞな。ピキッ、浮かびました。かっこいい。初めは見てるだけでよかったぞな。クマンパが大好きで大好きで、クマンパ T シャツやマグカップ、クマンパ写真集だって見る用と保存用の2冊持ってるぞな。でもそのうち物足りなくなって。クマンパみたいになりたいと思っちゃって。ピッキー、浮かびました。なんちゃって、後で写真撮ってみんなに見せちゃおう。ところで何してるの？遊んでるぞな。もし僕今日発売の漫画買いに行くから急いでるんだもん。またね。その瞬間いけるって思っちゃったぞな。パンキー、僕のせい？パンキーが気づいていればこんなことにならなかったかもしれないでしょ。そんなだもん。そういえば本物のクマッパさんはどこにいるのでしょう。確かに最近見てないもんね。呼んでみようよ。テロロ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 、クマッパ教えてテロロ。アロハ。なんぞお困りですかな、マイシ。うわー、クマッパー。こっち向いて、こっち向いて、やったー。なんか、クマッパ少し日焼けしてない？バカンスに行ってたぞんな。はい、お土産のチョコレート、みんなで食べてぞんな。とりあえず落ち着け。こっちから。クマッパさんがいない間大変でしたのでございます。なるほど、クマッパの偽物ぞな。あー、よくできてるぞな。イエーイ、はい、チーズ。記念撮影してる場合じゃないっつーの。トトよ。はい。クマンパはクマンパ、トトはトト、他の何者にもなれないぞな、もし。偽物は所詮偽物ってか。アロハ。ごめんなさい、クマンパ。大好きなクマンパに怒られたらさすがに反省。
頭に大根なんて乗せてんだ。もしかしてあ、とうとう。ごめんなさい、ゾナ。全然反省してないな。